超ビッグだよ。でかすぎてなんか超ビッグ。芋虫みたいなやつ。勝手にあんま美味しくないですね。うまそう。まずマスタード。それかフライパン欲しくなってくる。それからね前から欲しいです。さあ、使ってみる。もう僕フライパン買いすぎなんですよ。もう買い。買いすぎ。前回だって初めてのフライパンってのはやっとね。あれね、クソ重い。どっちかと軽いんですか。全然軽い。一個あれしったきりだ。顔みたいな。